はい、それではここからパート2。はい、ディレクターのゆうです。アシスタント MC のりです。改めてよろしくお願いします。お願いします。それでは今回は松本戦の振り返りということで、第11節の他会場の方から見ていきましょう。はい、はい、ということでこちらです。まあ、結構得点が入る試合ばかりだなという印象が、まあ、ありますね。そうだね、前節と比べたらどうなんだ。でも前節も結構得点が結構入ってた試合が多かったのか。まあそうだね。まあ次ジェフと戦うジュビロ磐田は、うん、まあ、大宮に引き分けてるからね。それで、うん、まあ、長崎は群馬に 3-1 で勝ったと。なるほど、群馬に勝ちました。まあ、結構いい調子で千葉戦に持ってきたっていう印象はあるね。まあ、試合内容ちょっと見れてないけれど、うん、まあ、試合内容見れてないけどだいぶ上位陣が勝ちをこぼさずに順当に、ね、勝ち続けてるっていう感じなんだね。そうですね、今回は。まあ京都と水戸が引き分けたぐらいか。また宇高選手が点決めましたと。ああ、すげえわ。なるほど。まあちょっと試合が見れていないので、まあそうですね、まあこれぐらいにしときましょうということで、皆さんお待ちかねの、うん、千葉対松本戦結果、はい、振り返っていきましょう。それではお願いします。結果はこちら、3対0で千葉の勝ちです。きたー、やったー。これは嬉しい。なんといってもね、初の連勝だ。そうだよ、初の連勝だし、ね、もうホーム戦ようやく勝ったよ。いや、ついに勝ちました。ついに勝ったよ。これ行きたかったな、ホーム福谷に、ね、うん。いやー、しかもね、得点決めたのが佐藤久人だったり松島の2得点だったりね。いやね、ターンオーバーでしっかり決めてくるところ、本当にさすがです。さすがでしたよ。まあということでね、早速ね、こう気になる試合の方見ていきたいと思います。はい、それでは松本戦がどんな試合だったのか、いくつかポイントを絞って解説していきます。はい、題してプレイバックジェフユナイテッド。はい、このコーナーは両チームの出場メンバーを振り返って、この試合のキーワードとそれに付随した注目のワンシーンについて分析していきます。はい、ということで早速ジェフの出場メンバーから振り返っていきましょう。はい、なんと今日もやってくれましたよ。明日水曜日、ユンジョンファン監督冒険の水曜日。なんと新井選手とジェイソン・ゲリア選手以外、うん、総入れ替えと、いや9人のターンオーバーを見せてくれました。結構今までスタメンで出てない選手なんかも、まあ、岡野選手、小島選手なんかも、ね、そうだね、はいはいはい、小島選手がねスタメンで見れたのは結構大きいなと思いますね。 そしてね、もうなんかこのターンオーバーの象徴と言ってもいい、はい、佐藤久人選手、いやね、もうなんかやってくれるんじゃないかって思っちゃうよね、ターンオーバーで久人が入ってると。久人ソロモンの2トップっていうのはなんだかんだいいのかもしれないね、タイプの違う2人ね。っていうかね、今までさずっと2タワーだったじゃん。そうだね、確かに。そう、2タワーでずっと来て、途中からあれ久人かよみたいなっていうイレギュラーさに結構やられたんじゃないかなっていう、まあ開始早々の先制点だったりっていうのは、まあ久人が見せてくれたかなと。なるほど、思いますね。それとね、あともう一個もう注目せざるを得ない、はい、4枚替え。いやね、衝撃の4枚替え、3対で勝ってる中での4枚替えと。時間帯もね、75分ってこの後怪我人出たらどうすんのっていうタイミングで。確かにね、うん、結構ねチャンミング選手とか、ね、山下選手、米倉選手なんて結構ね休ませたいような選手を入れてきたっていうのもちょっと面白い。
ただやっぱりこう勝ちの感覚っていうのをつかませたかったのかなっていう、なるほど、守備の部分はこうしなきゃいけないっていういい流れを体にね覚えさせるっていう部分での、はい、まあ4枚替え、まあ、それかあとはヌノ監督に対してうちはこれぐらいできるんだぞっていうマウントを取ったのかもしれない。なるほどね。結構ね怪我人多くてやりくり困ってるからね松本は。3枚替え直前にしてるからね。さすが。こっちが4枚変える前に。そうだね。まあこんな感じが、ジェフのスタメンでしたと。はい。それでは続いて松本の出場メンバーがこちら。はい。まあ、松本山賀もまあジェフほどではないですが、まあ連戦の水曜日。というところをまあ意識したちょっとずつ変えてきたスタメンになりました。まあ、前回のサーチでも言ったところで、はいはいはい、セルジーニョ選手、まあ、松本戻ってきちゃったという、はい、まあ、結構ね最初スタメン見た時は戻ってきちゃったよ、ちょっとそう思いますね、びっくりしたよ、あれ怪我って言ってなかったっけ、そうそうっていう感じだったからね。とあとまあ移籍史上始まって、まあね、本当に多分一番最初に出てきたんじゃないかなっていうような背番号5番前選手、横浜 F マリノスから前、ね、いやー結構早めのスタメン来ましたね、はいはいはい、っていうそんな印象です ね、まあ結構セルジーニョだったり真ん中中央の選手はイライラしてたんじゃないかなって思うけどね、うん、まあそうだね、自由にはやれてなかった印象はあるね、うん、自由にやられてなかったから、うんうん、まあ、元ジェフのメンバーで言ったら、まあ、高木選手なんかは結構いいクロスとか、ね、ゲリアの裏を取って、うん、いい攻めを見せてたとは思うんだけど、まあ、それでもね今回はジェフの真ん中の方が硬かったなと。なるほどね、まあ、この松本の格は結構、まあ、新加入の前選手もめちゃめちゃいい選手ですし、まあ、藤田伊吹選手なんかがね、まあ、あとワントップの、うん、結構ワントップとか務めることが多い坂野選手なんていうところが機能しだすと松本は結構怖いチームなので、うん、まあ、そこが抑えられたっていうのはね、はい、まあ、この 3-0 の要因の大きなところだと僕は思います。なるほど、はい、ということでこのような両チームのメンバーで戦ったわけですが、はい、次は今回の試合のキーワードと注目のワンプレーについて分析していきます、はい、ということで今回のキーワードはこちら、セットプレーの決定力。ほう。なぜこのキーワードにしたかというと、まあちょっと試合後すぐなんでね、あんまり考える時間なかったっていうのもあるんだけど、はい。今のジェフってさ、守備がベースのチームなわけじゃないですか。うん。ということは、まあシュートチャンスというか、攻撃する時間がまあ少ないわけですよ。なるほどね。ということは、その少ないチャンスでしっかり決めきらなきゃいけないっていうのが、勝つためには必要なこと、はい、でその勝つために必要なこととして、まあ、セットプレーっていうのは大チャンスなわけですよ、うん、で今回は、まあ、前節もねあの田口選手のフリーキックから先制点が生まれたりしてるんですけど、まあ、今回もやってくれましたよ、ね、2点目と3点目松島選手のゴールは、はい、まあ、ゲリア選手のロングスローからの得点と、でもう1個はフリーキックから松島選手がまた同じように頭で決めたと。このセットプレーでしっかり決めきれる力、なるほどね、決定力っていうのがすごい評価に値する今回の試合だったんじゃないかなと思います。はい。でこの決定力の部分で、まあ、注目のワンプレーとして挙げるのはこちら、前半22分の松島選手のヘディングゴール。このシーンは、まあ、ゲリア選手のロングスローを、まあ、松本の誰だったかちょっと覚えてないんだけど、まあ、競って松本のディフェンスが競ってそれが後ろにそれちゃうんだよね。なるほど、ね、で、まあ、ゴール前を通過したところそこを松島選手が、まあ、マークを外して頭で詰めてゴールに叩き込む2点目が入るっていうゴールだったんだけど、はい、まあ、なんでこの、まあ、ゴールを上げたかというと、これ実は2本目なんだよね。ほう。シュートが。ああ、なるほどね。まあ、1点目、まあ、最初ね、あの、佐藤久人選手のゴールも7分だったんだけど、開始7分で、最初のシュートチャンスで、まあ、ゴール、先制点が生まれたんだけど、まあ、この後の次のシュートチャンスもしっかり決めきる。
なんなら、この前半が終わった時点での、こう、スタッツ、振り返った時に、2本しかシュート打ってないんだよ。少ないんだ。なのに、2点決めてる。シュート2本で2ゴール。で、前半折り返す。っていうのは、やっぱり守備しやすくなるよね。そうだね。効率よく攻められてたと。そうそうそう。効率よく攻めてるから。このゴールシーンも、まあ、松島選手がマークを外した動きとかっていうのも、まあ、素晴らしいんだけど、なんといってもこの少ないシュートチャンスをしっかり決めきれたっていうのが、まあ、注目すべきポイントかなと思いまして、挙げさせてもらいましたということで、はい、まあ、この試合振り返ってみてどうでしたか？いやーもうね、まあ、連勝っていうのもあって、まあ、しかも2試合連続完封、うん、そうだね、クリーンシート勝つ。勝るものはないでしょうというぐらい嬉しいよね。本当にもう福割にいた人たちはもう大喜びだよね。そうね、まあ、ダゾンで見てた人もそうかもしれないけど、まあツイッターとかもだいぶ盛り上がってたしね。うん、ツイッターの盛り上がり方はすごかったね。ということで、まあ、最後に11節が終わった時点での、まあ、順位表を振り返ってみましょう、はい、ということでこちら現在ジェフは10位に位置しています。なるほどね。まあちょっとずつね、まあ連勝があったから、だいぶ。まあね。前々回までは15位だったのかな。だから町田と入れ替わったっていう感じだよね。そうだね。で、まあ、次の2連戦しっかり勝っていけば、まあね、5位以内も見えてくるかなーなんていう妄想はできる順位まではいったね。まあ連勝したけど、この後の連戦がなんと、岩田と長崎と徳島と。完全に上位。長崎徳島の連戦なんか1位2位ですからね。確かに。まあそれでも、まあ一番今いい流れですので、そうですね、クリーンシートで勝ってるし、連勝だし、はい、なんならこうターンオーバーでみんないい気分、いい気分だからね。そうだね。チーム全体、うん、いい雰囲気。チーム全体としてね、いい雰囲気で次の試合も迎えそうなので、次の試合も期待して、どんどん、連勝伸ばしていきましょう。ということでパート2はここで終了です。はい、次のパート3のご視聴もよろしくお願いします。チャンネル登録 SNS のフォローの方もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。柏には負けられない。